皆さんこんにちは、バイオリニストの永井久美子です。今日からは黒い鶴のバイオリン教本の録画を撮っていこうと思っています。前回まではカイザーのバイオリン教本だったんですけれども、見てくださった方からワンポイントアドバイスのようなものがあったらいいんではないかというお話があったので、今日からはワンポイントアドバイスを演奏前にしていきたいと思います。この曲、まず第1番ですね。この曲は何を気をつけるかというと、まずボーイングを美しく弾くことを気をつけて、練習なさってみてください。とにかく一弓の中で弾く拍数が長いので、どうしても弓が後ろに行ったり前に行ったりと、コントロールするのが難しいんですけれども、どうかそこに気をつけて練習してください。そして後半に16分音符が出てくる箇所があるのですけども、そこがどうか急がないで、この弾いてきたテンポのままキープできるように、気をつけて練習してみてください。